しかし、あなた方愚かでかつ運がない。わざわざ死ぬためにこんな偏僻な酒場にやってくるのだべや。人間です。ただし、こんな人間3000年前には存在相手とは思うなよ。無論知ってますよ。全ての種族の頂点に立つ者とは大きく出たな。なんと傲岸不存の塊のような人間よ。それが傲慢の罪。これはメリオダスとの再戦のためのとっておきだったが、なぜ開言が効いてねえ。当然のことです。抱くのは合わせてあげますが、まと行きたいが、久々にハッスルしすぎ。それがこの私、傲慢の罪、ライオン神のエスカノール、クルエルさん。死ね。決めた。我の太陽を飲み込んだ。誰が決めた。決めるのは我だ。